日本は貧乏で薄汚いでしょ。日本の鉄道を見下す反日韓国人がアメリカ人から衝撃の真実を突きつけられました。1872年に新橋から横浜までの路線で開業した日本の鉄道、それ以来鉄道網は急速に拡大し、現在では全国に広がる大規模なネットワークを形成しています。そんな中、アメリカのとある学校に留学していた反日韓国人が様々な国の友達と日本旅行へ行くことになりました。そして反日韓国人が、韓国の鉄道が世界一でしょと発言したことで、その場にいた全員に動揺が走ったのです。しかしアメリカ人から思わぬ真実を聞いた結果、彼は衝撃を受け嘆き悲しむことになります。反日韓国人が言葉を失うほどの衝撃の真実とは一体どんな内容だったのでしょうか。今回は日本の鉄道が嫌いな韓国人のエピソードと、それに対する海外の反応を合わせてご紹介します。ぜひ最後までご覧ください。友達に好かれる日本人。こんにちは、僕は韓国生まれ韓国育ちのキムです。生まれてからこれまでずっと韓国で暮らしている純粋な韓国人です。ですが学生の時にアメリカに1年だけ留学していたことがあります。遠い国で言葉も文化も何もかもが違うので、カルチャーショックを受けたのですが、その中でも特に衝撃的だと思った話をしていきたいと思います。まず僕が留学先として選んだ学校は、留学生を積極的に受け入れている学校だったので、クラスには何人かの外国人がいました。アジア人は僕を含めて2人で、もう1人は日本人のマサシです。マサシは物静かな性格で消極的なタイプでした。同じアジア人ということでよくペアを組むことが多かったのですが、僕ははっきりと物を言うタイプなので、マサシとは正反対の性格。お互いに性格が合わないと思っていましたが、1年間一緒に過ごしたので愛着がありました。ただ思っていることをはっきり言ってくれないので、他人行儀に感じて嫌だなと思ったことはあります。アメリカ人の同級生は日本人らしくていいじゃないと言って評判でしたが、僕は彼らのその反応をなかなか受け入れられませんでした。アメリカ人も韓国人の僕と同じような感覚を持っていて、意見があれば相手にはっきり伝えるのが礼儀で、ちゃんと言葉にしないことは相手に失礼だと思っているはずです。意見をきちんと言えばコミュニケーションが円滑だし、より仲が深まりますからね。でも現地の同級生と仲がいいのは、僕よりも何を考えているのかわからない日本人のマサシの方でした。留学が終わり帰国した今だから冷静に思い返せますが、僕はきっとそれが悔しくて気に入らなかったんだと思います。だからマサシのことは断るごとにライバル視していましたし、日本という国自体を敵視するようになっていました。そんなある日のこと、僕とマサシの留学期間も残すところ2ヶ月となり、仲のいい友達と記念に旅行に出かけようということになったんです。行き先はみんなで話し合った結果、日本になりました。僕はみんなが行ったことがない国がいいと言いましたが、みんな日本に興味津々だったので日本に決定してしまったんです。日本人のマサシはみんなを案内すると歓迎ムード。でもたくさんある国の中から日本が選ばれたのが気に食わなかったし、僕は日本に行ったことがあるのでこの旅行はあまり乗り気じゃありませんでした。でもそれを表に出しすぎると反感を買うと分かっていたので、違う方向から日本のネガティブキャンペーンをすることにしました。そうすればマサシが悔しがる顔が見られると思ったし、旅行先を日本から別の国に変更することができるかもしれないですしね。日本の新幹線をディスる韓国人。早速日本を悪く言おうと思っていたところ、友達の一人がこう言ったんです。日本の鉄道にいつか乗ってみたいと思っていたんだ。僕はそれを聞いて日本の鉄道に関する最悪のエピソードがあるのを思い出し、彼らに伝えることにしました。日本の新幹線なんか乗らない方が絶対にいいよ。僕がそう言った瞬間に僕に注目が集まりました。注目を浴びているこの瞬間、とてもいい気分になっていました。すると僕の言葉に反応した友達が、なぜ乗らない方がいいの？と質問してきました。僕はそう聞かれるのを待っていました。しかし日本の批判をしたいがために嘘を言っているわけではありません。この批判にはちゃんとした理由があるのです。実は僕は数年前に日本へ家族旅行に行ったんだ。その時に新幹線に乗ったんだけど、正直期待外れでがっかりしたんだ。見た目は普通の鉄道と変わらない作りで貧相だし、座席は狭かった。車両はガタガタと大きく揺れて、速度が遅いから目的地まで時間がかかるんだよ。しかも新幹線なのに車内サービスがないんだ。そんな乗り物高速鉄道なんて言えないよ。それを聞いた友達は、
それが本当なら確かに期待外れだね、と言いました。日本に対する理想と期待を取り払えたことに僕は喜びを感じていました。だから日本なんかに期待しない方が絶対にいい。レベルの高い高速鉄道に興味があるなら韓国に行った方がいいよ。こう言えば旅行先を韓国に変更してくれるかもしれません。観光するなら自分の出身国じゃない方が楽しめると思いますが、この時の僕は日本よりも韓国を選んでもらうという優越感に浸りたかったのです。しかしその企みは思い通りにいきませんでした。でも今回は日本にしようってみんなで決めたし、新幹線がどんな感じなのかも自分で確かめてみたいから、友人にそう言われてしまい、旅行は結局日本に行くことになりました。ちなみにマサシはこの時も自国の日本をかばおうとしません。もし出身国をこんな風にけなされたら、僕なら猛烈に反論しますよ。日本人は本当に愛国心が足りないですよね。本当のことを言われて困っていただけかもしれませんが、日本の新幹線に驚愕。そして友達との日本旅行2日目、僕たちは東京から大阪に行くために新幹線に乗ることになりました。アメリカで話した時はみんな僕の話を信じてくれませんでしたが、実際に新幹線に乗ってみたら僕が正しかったとわかるでしょう。そう思いながらマサシの案内でホームを進むと、徐々に違和感を感じ始めました。前に乗った時と風景が違うような気がしたのです。以前の旅行で乗ったのも東京駅だったはずなのに。そして到着した新幹線の車体を見て確信しました。これが新幹線？見たことがないくらい綺麗ね。スタイリッシュなのに日本らしい奥ゆかしさもあるね。友達は新幹線を見て喜んでいます。そんな友達を横目に僕も新幹線を見て衝撃を受けていました。なぜかというと、数年前に見た新幹線と全く別の見た目になっていたからです。僕が以前見たのは普通の鉄道と同じような銀色の車体にカラフルなラインが1本入った古びたものです。目の前の真っ白でシンプルかつスタイリッシュなものとは別物でした。韓国にもこんなかっこいい形の列車が走ってるの？友達の一人がそんなことを尋ねてきて、僕は恥ずかしい気持ちになっていました。こんな乗り物は韓国にないし、僕のポリシーとして嘘をつくわけにもいきません。だから素直にどういうことだと声を漏らして動揺することしかできなかったのです。そんな僕を見てマサシが寄ってきてこんなことを言いました。もしかしてキムが前に乗ったのは新幹線じゃなくて快速列車のことじゃない？快速列車は新幹線じゃなくて普通列車と同じ路線を走るんだけど、いくつかの駅を飛ばす代わりに早く目的地に着くんだよ。新幹線と比べると運賃が安いから便利なんだけど、速さや見た目のインパクト、振動の少なさは新幹線に劣るんじゃないかな。僕はマサシの言葉を聞いて恥ずかしくなってしまいました。あれだけ日本の新幹線には乗るべきじゃないと言っていたのに、僕は快速列車を新幹線だと勘違いしていたのだから。友達は乗車中に早とちりなんだからと言ってずっと笑っていましたが、僕はとても笑える状況ではありませんでした。そして海外のことだから間違えても仕方ないよ、落ち込まないでとマサシにフォローされて、ますます惨めな気持ちになったのでした。韓国鉄道より優れた日本の鉄道。ここで笑って謝れればよかったのに、僕はヒートアップしてこんなことを言ってしまったのです。確かに僕は新幹線と快速列車を間違えていたかもしれないけど、そんなことは関係ない。韓国鉄道が日本鉄道より優れているのは変わらないからね。日本の鉄道より韓国の鉄道の方が上だろ。僕は強い口調で友達に同意を求めましたが、友達からは予想外の言葉が返ってきました。それはないと思う。そう答えたのはアメリカ人の友達。乗ったこともないくせになんでそう言えるんだ。僕がそう返事をすると、乗ったことがあるんだよ。君とマサシが留学してくる前に韓国旅行に行ってね。その時韓国の高速鉄道に乗ったんだけど、正直ひどかった。見た目は確かにかっこよかったけど、とにかく揺れと騒音がひどくて乗り物酔いをしたし、車内にはゴミが散らばっていて清潔感がなかった。それに比べて日本の新幹線は音も揺れもほとんどなくて感動したよ。あと今乗っているこの車内にも君以外に騒がしくしている人はいないし、日本人はマナーも素晴らしいよね。もちろんゴミも落ちていないし、今日新幹線に乗ってみてはっきりした。日本の鉄道は韓国の鉄道よりも上だということが、と言われてしまい、僕は言い返す言葉もありませんでした。すると気まずい雰囲気の中、マサシが話し始めました。
乗車マナーはそれぞれの国によって良しとされる文化が違うから、どこが正しいとは言えないさ。それより見てよ、あの景色は僕のおすすめなんだ。いつもならマサシのこういう優しさを振りかざしてくるところが嫌いだったけど、この時ばかりはマサシが話題を変えてくれるという優しさにちょっとだけ涙が出そうになりました。そしてマサシが指した景色は本当に美しかったのです。この出来事があってから僕は他人と自分を比べることをやめました。マサシの言う通り、人でも国でもそれぞれにいいところがあれば悪いところもありますからね。それをいちいち比べるのは無意味です。この時のように友達との中に亀裂を入れかねません。そして僕が謝罪をしたら、みんなもマサシも許してくれましたが、この時の出来事は僕の中で重要な教訓になっています。世界から称賛される日本の新幹線。韓国の高速鉄道は一般的にブランド名の KTX で通っています。日本でいう新幹線にあたる乗り物で、2004年に2兆円という予算をかけて完成し、最高速度は時速 305km を誇ります。当初はソウルとプサンをつなぐものでしたが、徐々に路線を広げ全国各地の都市間をつなぐようになりました。しかし実際のところ韓国鉄道には問題があると言われています。例えば2018年にカンヌン駅を発車してソウルに向かっていた車両が脱線事故を起こしました。出発してから5分後のことで、スピードがそれほど出ていなかったのが不幸中の幸いで、亡くなった人はいなかったそうです。しかし乗客198人のうち16人と駅員1人が負傷する事態になりました。この事故は分岐点の線路転換器の転換状態を表示する回線が誤って接続されており、信号システムに障害が発生したことが原因だったと言われています。最近では2022年にソウル駅を出発してプサン駅に向かっていた KTX が脱線事故を起こし、乗客7人が負傷した事故がありました。事故調査の結果、唯一脱線した4号車の車輪が事故現場から 3km ほど戻ったトンネルで見つかっています。そこには列車が脱線した形跡や破片もあったそうです。このことから4号車の車輪が先に外れたことで異常が検知され、走行列車に緊急ブレーキがかかったのが事故の原因ではないかと言われています。一方、安全性に関して日本の鉄道は優れているのです。そして日本の新幹線は技術力や車体の見た目などが優れているだけでなく、清掃員の質も非常に高いことが知られています。清掃員の仕事は定時運行率に大きく関わっているのです。新幹線は終点について折り返し運転をする際、清掃員たちによる車内清掃が行われていることをご存知でしょうか。一人で座席数が約100ある1両の清掃をたったの7分で終わらせています。約25メートルの車両を突っ切って座席の下や物入れにあるゴミを集め、座席の向きを進行方向に変えた後、次は100あるテーブルすべてを拭き上げるのです。窓のブラインドも上げて拭き掃除をし、座席カバーが汚れていれば交換もします。作業が遅れているところがあればすぐに応援に行き、必ず7分以内に終わるように協力体制が敷かれているのです。この連携プレーによって定時運行が実現できていて、これに感動した外国人から高い評価を受けています。海外の反応。このエピソードに対してネット上で様々な意見が寄せられていたので、その一部をご紹介していきます。高速鉄道に関して日本に勝とうとするのは無理じゃないかな。韓国も最近は頑張ってると思うけど、技術で日本に勝とうとするなんて難しいよ。日本の鉄道技術の素晴らしさは世界一だからね。普通の快速列車と新幹線を間違えて威張っていたなんて恥ずかしいね。でも快速列車も新幹線と同じくらいとは言えないけど便利だよね。ひどい乗り心地とは思わないけど、日本に住んでいた時は何度もお世話になったよ。日本の新幹線は速度の技術や安全性も車内の環境も全てが素晴らしいんだ。総合的に見て世界一の高速鉄道は日本だと思う。世界的に見て日本の鉄道は優れているけど、速さに関しては世界一ではないのを知ってる？他の国に速さを抜かれているし、全ての項目が満点じゃないと世界一なんて言えないよ。以前日本に旅行へ行った時に新幹線に乗ったよ。僕は乗り物酔いしやすいんだけど、新幹線はほとんど揺れないから酔わなかったし、純粋に旅を楽しめて良い思い出になったんだ。また日本に行く機会があれば新幹線に乗りたいな。いかがでしたか？高速鉄道の速度という点では日本よりも優れたものを開発している国はありますが、高速鉄道の魅力は速度だけではありません。
安全性、静音性、マナーなどを考慮して日本が世界一だと思ってもらえるのは日本人として嬉しいですよね。これからも日本の新幹線が世界一だと思ってもらえるように私たちも気をつけていきたいですね。そしてそのような評価に携わっている人たちにも感謝の気持ちを忘れずに利用していきたいと思います。それでは今回の動画はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。